この度は私が長年かかりまして考案開発いたしましたセキュリティセーバーをご購入いただきまして誠にありがとうございます。このさすまたは使わなければお守り、もしもの時は安全安心確実に機能させご使用いただくためにです、セットの方法からご使用の方法までこれからご説明させていただきます。このさすまたは重さは2キロがあるんですけれども、やはりさすまたの命は強度です。強度ということはイコール重さがあります。暴れる相手を相手にするわけですから、重さも必要。しかし女性も使えなければいけませんので、女性も使えるということまで考えて考案いたしました。それでこの使用にあたってはですね、前もってお話ししますけれども、このさすまたは訓練の時は向きになってですね、相手暴漢役を務める方がね、向きになって荒べたりすると曲がってしまいます。これですごい強度がありますけど曲がってしまいます。いざ事案が発生した時は曲がっても構いません。相手を抱え込んでしまえば相手は逃げることできませんので、いいんですが、訓練ではどうやったら相手を容易に抑えることができるかということで、その辺は力を抜くということではなく、どうやったら有効に相手を抑えるかということを考えながら使っていただきたいと思います。それではこのような状況に、していただきましたらですね、このさすまた自体は、ライト、ブザー、ついております。装備ついております。ライト、ブザーはですね、相手に出して、音と光で、威嚇する。それから災害にも使えるということで、助けを求めたりですね、また水難事故等はこれによって溺れた人を引き上げることができるというような効果があります。それではですね、このセットの仕方です。まずこういう形がもう装備品もつけましてできましたら、まずですね、このLED ライトのついている方向が向こうに向きます。手前ではなく向こうがですね、シールがあったりライトがある方がですね、向こうが手前にこうにあって、片手右手か左手でこの上の方を持ちます。持ちましたら床面よりちょっと25から20センチ上げていただいて、ここにL 字の解除がありますね。解除があります。この支柱にですね、親指を押し付ける。そして人差し指でここに手を入れました。ここの、手を入れづらいになってますけども、これは相手から取られない簡単に解除されないようにするためにわざわざこの辺をやりづらくやってあります。セットをやっておけばあとは使えますので、このような状況で親指を柱にですね、支柱に、パイプに押し付けたら、これを拳銃の引き金引きみたいにちょっと23ミリ引けばこれ開きますね。この状態です。でこれで、持つところはここにスポンジありますけど、これは、こっちの真ん中のスポンジは、相手を押さえ込んだら一生懸命引っ張ったりするときにこれ力が入りますので使います。持つときはですね、右手なり左手がどっちか利き手の腕の方が右前手になると思いますけれども、この状態でですね、片方の手はですね、先端のこっちの方に持ちまして、これはこちらの方を持ちながら、そうでないと重くなります。この状態で離れていた場合は相手に対してですね、警察来るということで相手に対して威嚇する。相手の眉間型の目がけるというのを目指してですね、これを向ける。それから近くに来たらこのただこうに持っていれば捉えてしまう。捉えないとするためには下の方につけながらこれをですね、相手に捉えないようにいろいろチャンスを見ながらドーンと押し付けるということです。これからDVD の方でまた後ほど使い方、いろんな場面でやっている場面がありますので、それを見ていただければ分かりますけれども、
しっかりまた見ていただいて、しっかり覚えていただければ。腰より上をちょっと押さえる。でここでドンと押せば相手は転びます。ドンと引いても転びます。で解除するときは、あれですね、ここの先ほどセットした方法ですけど、これは下へ下げてもすぐ取れません。だから、防火役にあった方に一緒になってこっちを開いてもらってですね、それを開いてくれる、一緒にこれを。それをグッと開いて、一緒に開いて、これ協力してもらって開くと。こういう状態の時は一人でできますけども、こういう状態の時はただ下げても、すぐ解除できません。ですから、防火役の人にも一緒になって、このアーム部分も一緒になって開いてもらうということに行ってください。それからですね、一番ベターな方法は、今度は相手をですね、脇が空いてない時なんか、この状態でバーンと押し込めば、これでもう相手も自由が利かないし、こういう刃物を持っててもですね、この腕からですね、この肩の部分を思いっきり叩けばこれを落としてしまう。こんな感じで、相手を押さえてください。とにかく今立ってますけども、突進したりグンと引いたり、相手の力を利用する。押しちぎったら引く。引っ張っていったらドンと押す。そうすれば、これ完全に相手を倒すことができます。そうでなくても、とにかく立って荒びどい状態で突進すれば転びます。転んでも後ろのアームが背もたれになってですね、相手も怪我しない、悪いことしたものも怪我させないということです。一緒に開いて、はい、これで開いて、以上であります。今ご説明させていただきましたけども、とにかくですね、これ訓練してないことにはですね、宝の持ち腐れになってしまいますし、こういう状況で、重さを感じたりですね、機能、これは、普段はこういう状態じゃなくて必ず開いておいて、こういう状態に置いとくか、こういう、これ一番ですね、安定しますので、こういう状態が一番ベタだと思います。送付されまして段ボール梱包を開いていただきますと、箱の中に、さすまた本体、アームがついた全部1本、及び後部1本の計2本。LED ライト受け機1個。LED ライト1個。防犯アラーム1個。さすまた取り付け機1個。関係資料の5点です。2、付属品の取り付け扱い要領、注意点も含む。付属品は、LED ライト受け機、LED ライトと防犯アラームですが、LED ライト受け機は、L 字型の解除レバーは、2本のスプリング状のもので支えておりますが、先端側のスプリング状部分に、少し覆いかぶせるような形でセットし、ネジで締めて固定させます。固定させたところで、LED ライトを上からねじり込むようにして押し込みます。この時、強引に無理して押し込まないよう、注意されて押し込んでください。防犯アラームは、手前側の棒に取り付けられるようになっています。4、さすまた本体の連結。付属品の取り付けができたところで、防寒などを囲い込むアームのある全部分と、使用者側パイプの後部を連結するわけですが、アームのある全部のアーム側を床面につけて片手で持ち、一方、アームのない後部パイプを他の手で握るような感じで持ち、後部パイプを時計回りの方向に回して、さすまた本体が緩み、外れないようにしっかり固定してください。ここで大事なことは、連結の際、曲がった状態で締めないで、垂直の状態で回してしっかり締めてください。さもないと、途中で締まらなくなったり、抜こうとしても抜けなかったりで、ネジ山が壊れ、使えなくなってしまいます。新型のさすまたは一旦囲い込むとロックがかかる構造です。包むというかしっかりガードされているので、女性の力でも身動きが取れなくできるのでいいと思います。